老子の刀は何かを守るために振るうものだ。守ることはわしの選択ではない、本能だ。修行の旅路は一人と一匹だが、決して寂しくはないぞ。おお、スズメよ。研ぎ澄まされた刃は見栄を張るためではなく、正義のために輝かせるべきだ。時には何もしないことも修行なのだ。老子であっても野良犬ではないぞ。この犬神の名に近い、あらゆる不正を断ち切るぞ。抜刀斬！うまい、だがまだ遠い。つけ込む一瞬を待つ。波乱万丈をこの一振りに、お主を守る誓いをこの刃に。